日本って国は信じられない。涙で顔をくしゃくしゃにしたオランダのバレーボール選手が震える声でこうつぶやいた瞬間、周りにいた人々は張り詰めた沈黙に包まれました。2025年バレーボールネーションズリーグ日本開催。この国際大会でオランダ女子代表は日本代表にストレート負けという屈辱的な敗北を喫していました。25対17、25対15、25対16、完膚なきまでの完敗。それも地元日本の大観衆の前での惨敗。しかしオランダの選手たちが本当に涙を流した理由は試合に負けたからではありませんでした。試合後、会場の片隅で起きた小さな出来事。一人の日本人小学生がとったたった一つの行動が国境を越え、言葉の壁を越え、そして敗北の痛みさえも越えて世界中の人々の心を震わせることになったのです。その小学生は何をしたのでしょうか。2025年6月、バレーボールネーションズリーグが各国で開催されていました。世界トップレベルのチームが集まるこの大会でオランダ女子代表は苦戦を強いられていました。特に日本での試合は彼女たちにとって正念場でした。チームキャプテンの25歳リサ・デビット、193センチメートルの長身から繰り出される強烈なスパイクが武器のエースアタッカーです。しかし今シーズンは思うような成績を残せずにいました。今回の日本戦、絶対に勝たないといけない。試合前のミーティングでリサは仲間たちにそう語りかけました。しかしその表情には不安の色が濃く浮かんでいます。問題は明らかでした。主力選手の怪我、戦術面での迷い、そして何よりチーム内のコミュニケーション不足。練習でも思うような連携が取れず、選手たちの間には重苦しい空気が漂っていたのです。私たち本当に日本に勝てるの？19歳の新星ロッテステークスが練習後にぽつりとつぶやきました。彼女の不安はチーム全体の気持ちを代弁していました。一方、日本チームは地元開催の利を生かし、連日の猛練習で調整を重ねていました。会場には日本代表への熱い声援が響き、オランダチームとは対照的な活気に満ちていました。アウェーってこんなにきついものなのね。ベテランのアンネ・ブイス28歳が会場の下見に訪れた際にそう漏らしました。スタンドを埋め尽くす日本の応援団、至る所に飾られた日本国旗、オランダの選手たちを応援する声はほとんど聞こえません。それでも彼女たちは代表として戦う覚悟を決めていました。負けられない、絶対に。リサが鏡に向かって自分に言い聞かせるようにつぶやく姿がチームの置かれた状況を物語っていました。試合当日、会場は日本代表への熱狂的な応援で包まれていました。頑張れ日本、日本、日本。太鼓の音と手拍子、そして一糸乱れぬコール。まさにホームの利を最大限に生かした応援でした。一方、オランダ代表の応援席はほんのわずかな在日オランダ人と関係者だけ、数にして20人程度でしょうか。6000人収容の会場であまりにも小さな存在だったのです。こんなにも差があるなんて。ウォーミングアップ中、ロッテが周りを見回してつぶやきました。日本選手がボールに触るたびに上がる歓声に対し、オランダ選手のプレーには静寂が返ってくるだけ。しかし試合が始まるとオランダの選手たちは必死に食らいつきました。第1セット、リサの強烈なスパイクが日本コートに突き刺さります。しかし日本チームの粘り強いレシーブとカウンターアタックに徐々に押し切られ、25対17で落としてしまいました。まだ大丈夫、次のセットで取り返そう。リサが仲間たちを鼓舞しましたが、流れは完全に日本に向いていました。第2セット、日本の強力なサーブに崩され、オランダの攻撃リズムは完全に狂わされました。25対15の大差での敗北。そして第3セット、もはや勝負は決していました。オランダの選手たちの表情には諦めに似た色が浮かんでいました。せめて最後まで全力で。リサが最後の気力を振り絞って仲間に声をかけましたが、結果は25対16、ストレートでの完敗でした。
試合終了のブザーが鳴り響くと、会場は日本チームへの大歓声で包まれました。勝利を喜ぶ日本の選手たち、スタンドで踊り上がるファンたち、その一方で、オランダの選手たちはコート中央に集まり、肩を寄せ合って頭を下げることしかできませんでした。悔しい。情けない。誰かが小さくつぶやいた言葉が、チーム全体の気持ちを表していました。試合後、ロッカールームに向かうオランダの選手たち、その足取りは重く、誰も口を開こうとしません。廊下には、まだ日本チームの勝利に酔いしれるファンたちの声が響いています。日本すごい、完勝だった。そんな声が聞こえるたびに、オランダの選手たちの心はさらに沈んでいったのです。私たち、本当に弱くなってしまったのかな。リサが控えめに口にした言葉に、誰も答えることができませんでした。この時、彼女たちはまだ知らなかったのです。この廊下の片隅で、一人の小さな観客が、彼女たちの姿をじっと見つめていること、そして、その小学生が間もなく取る行動が、彼女たちの心を、そして世界中の人々の心を大きく動かすことになること。お疲れ様でした。その時、小さな声が廊下に響きました。オランダの選手たちが振り返ると、そこには一人の日本人小学生が立っていたのです。手には何かが書かれた小さなカードが握られています。その小さな声の主は田中美咲、10歳の小学4年生でした。美咲ちゃんがこの試合を見に来たきっかけはとてもシンプル。学校でバレーボールクラブに所属し、毎日練習に励んでいる彼女にとって、世界トップレベルの選手たちのプレーを間近で見られることはまさに夢のような出来事だったのです。すごい。世界の選手が日本に来るの。チケットを取ってくれた父親に美咲ちゃんは目を輝かせていました。試合前日の夜、美咲ちゃんはテレビでバレーボールのニュースを見ていました。そこで知ったのがオランダチームの苦しい状況です。オランダチーム、全然勝ててないんだって。ニュースキャスターが説明する順位表を見て、美咲ちゃんの心に何かが芽生えました。みんな頑張ってるのに応援してくれる人がいないなんて寂しいよね。その時、美咲ちゃんは決めました。私、オランダの人たちも応援する。父親は少し驚きましたが、娘の純粋な気持ちを理解してくれました。それはいいことだね。美咲らしいよ。その夜、美咲ちゃんは一生懸命手紙を書きました。まだ習いたての英語と、わからない部分は日本語で、応援してる。また来てね。from 美咲、下手な字でしたが、心のこもった手紙でした。試合当日、会場に着いた美咲ちゃんは、その光景に圧倒されました。日本代表への応援で埋め尽くされたスタンド、至る所に掲げられた日本国旗、そして、響き渡る日本、日本のコール。一方で、オランダの応援は本当に少数です。あんなに少ないんだ。美咲ちゃんは小さくつぶやきました。手には、昨夜インターネットで調べて父親に印刷してもらった小さなオランダ国旗がありました。美咲、本当にオランダを応援するの？みんな日本を応援してるよ。父親が確認すると、美咲ちゃんは力強くうなずきました。うん。だって、応援してくれる人がいないと寂しいでしょ。試合が始まると、美咲ちゃんの心は複雑になりました。日本人として日本を応援したい気持ちもある。でも、孤立しているオランダチームも応援したい。第1セット、日本が圧倒的な強さを見せつける中、美咲ちゃんは小さな声でオランダを応援していました。頑張れ。周りの大歓声に消されてしまいそうな小さな声。でも、美咲ちゃんは諦めません。オランダの選手がいいプレーをしたとき、美咲ちゃんは一人で拍手を送りました。周りの人たちが不思議そうな顔をしても気にしません。あの選手、さっきすごいスパイク打ったよね。美咲ちゃんが父親に言うと、父親も感心していました。そうだね。世界レベルの選手は、負けていても素晴らしいプレーをするんだね。試合は予想通り、日本の圧勝で終わりました。3対0のストレート勝ち。会場は日本の勝利に沸いていましたが、美咲ちゃんの目はオランダの選手たちに向けられていました。コート中央で肩を寄せ合い、
頭を下げる選手たち。その姿を見て、美咲ちゃんの胸が痛みました。みんな頑張ったのに。勝利を祝う日本の選手たちと対照的に、オランダの選手たちは静かに、そして悲しそうにコートを後にしていきました。あは、あの人たち、すごく頑張ってたよ。なんで誰も褒めてくれないの？美咲ちゃんの純粋な疑問に、父親は言葉に詰まりました。それがスポーツの厳しさかもしれないね。でも、美咲ちゃんには納得できません。でも、頑張った人はみんな偉いでしょ？その時、美咲ちゃんは昨夜書いた手紙を思い出しました。この手紙、渡したい。でも、美咲。お願い。美咲ちゃんの真剣な表情を見て、父親は心を決めました。試合後、美咲ちゃんは父親と一緒に、選手たちが通る廊下で待っていました。やがて、オランダの選手たちがロッカールームに向かって歩いてくる姿が見えました。みんな疲れ切った表情で、会話もほとんどありません。美咲ちゃんが小さな声で呼びかけました。先頭を歩いていたリサ・デビッドが振り返ります。そこには、手紙とオランダ国旗を持った小さな日本人の女の子が立っていました。エクスキューズミ。美咲ちゃんが片言の英語で話しかけると、リサは驚いた表情を見せました。美咲ちゃんが手紙を差し出すと、リサは膝をついて彼女と同じ目の高さになりました。手紙を受け取ったリサが内容を読むと、その表情がみるみる変わっていきました。他の選手たちも集まってきて、手紙を覗き込みます。サンキュー。リサが震える声で言うと、美咲ちゃんは一生懸命覚えたオランダ語で答えました。ダンクイエベル。その瞬間、リサの目から涙がこぼれ落ちました。You speak Dutch？ リサが驚いて尋ねると、美咲ちゃんは恥ずかしそうに答えました。リトル、昨日勉強した。一生懸命に勉強してオランダ語を覚えてきた。その事実に、オランダの選手たち全員が感動していました。なぜ？若いアンネ・ブイスが尋ねると、美咲ちゃんは日本語で答えました。だって、寂しそうだったから。言葉はわからなくても、その気持ちは確実に伝わりました。ロッテステークスが涙を拭いながら言いました。あなたはとても優しい。その時、美咲ちゃんが小さなオランダ国旗を取り出しました。これも、こういう。手作りの小さな旗には、頑張ってという日本語と幸運をというオランダ語が書かれていました。アメージング。リサは完全に言葉を失っていました。この感動的な光景を偶然通りかかった他の観客が撮影していました。また会場のスタッフもこの心温まる交流に気づいていました。オランダの選手たちは順番に美咲ちゃんとハイタッチを交わし、一人一人がサンキューと言葉をかけました。最後にリサが美咲ちゃんを優しく抱きしめました。あなたが私たちの一日を素晴らしくしてくれた。あなたのことを絶対に忘れない。その言葉に美咲ちゃんも涙が出そうになりました。この瞬間、誰もが感じていました。これは単なる慰めではない、純粋な心と心の交流だったのです。美咲ちゃんとオランダ選手たちの心温まる交流は、その場にいた人々の心を深く動かしていました。撮影していた観客の一人、アメリカ人ジャーナリストのマイケルは、すぐにこの動画をツイッターに投稿しました。これが本当のスポーツマンシップ。言葉はいらない。英語でのコメントとともに、美咲ちゃんがオランダの選手たちと交流する動画がアップされました。最初は数十回の再生だった動画が、30分後には1000回、1時間後には1万回を超えていました。信じられない。マイケルも驚くほどの拡散速度だったのです。同時に会場にいた日本人観客もこの光景をインスタグラムや TikTok に投稿していました。今日一番感動した瞬間、小学生の優しさに涙が止まらない。日本語のハッシュタグとともにさまざまな角度から撮影された動画や写真が次々とアップされていきました。そして決定的だったのはオランダ代表チーム公式アカウントの投稿でした。今日私たちは試合に負けました。でももっと大切なものを得ました。一人の小さな日本の女の子が教えてくれたスポーツの真の価値を。ありがとう美咲ちゃん。この投稿にはリサが美咲ちゃんと抱き合う写真が添えられていました。
オランダ代表の投稿はわずか12時間で10万いいねを取った。コメント欄には世界中からの感動の声が寄せられていました。これが日本の心だ。小さな女の子の大きな心に感動。スポーツは勝負だけじゃない。オランダの選手も素晴らしい反応。特に注目を集めたのはオランダ本国のメディアの反応でした。オランダの大手新聞デテレグラーフは、日本の小さな天使が教えてくれたことという見出しでこの出来事を大きく報道しました。記事には美咲ちゃんの手紙の内容や選手たちの感謝のコメントが詳しく掲載されていました。私たちは試合では負けましたが、人間として大きな勝利を得ました。イサのコメントはオランダ国民の心を深く動かしました。オランダのテレビ局 NPO もこの話題をニュースで取り上げました。スポーツコーナーでは美咲ちゃんの行動を真の国際交流の模範として紹介していました。さらに驚くべきことに国際バレーボール連盟 FIVB の公式アカウントもこの動画をリツイートしたのです。日本国内でもこの話題は大きな反響を呼びました。美咲ちゃんの優しさに感動しました。日本人として誇らしいです。娘にも美咲ちゃんのような子になってほしい。地元のテレビ局も美咲ちゃんにインタビューを申し込みましたが、父親は丁重に断りました。娘はただ自然に思ったことをしただけです。あまり大げさにしたくありません。この父親の配慮も多くの人から好感を持たれました。日本代表の選手は試合後のインタビューでこう語りました。私たちも見習わなければいけません。勝利の喜びに酔いしれるだけでなく、相手チームへの敬意を忘れてはいけない。言葉は違っても文化が違っても心は通じ合える。勝敗よりも大切なものがある。そして年齢に関係なく一人一人の行動が世界を変える力を持っている。美咲ちゃんの小さな一歩は世界中の人々の心に希望の種をまきました。彼女の行動が示した相手を思いやる心は今も世界中の人々に受け継がれているのです。